案ずることはございません。傷は不幸ございますが、私がついております。賊どもは逃げました。大事はございません。ひとまずは皆が待っておりますので、まだまだすべきことがございます。愛子、そなたなしには皆何もできぬ。拙者もしかり。私もでございます。我々はどちらかが欠けてもいけませぬ。愛子、生きておったか。愛子、待て。愛子、まことにそなたであるか。愛子、どこへ行く。身に覚えのない地なれど、どこか気懐かしくある。女がここを通ってはおらぬか。あるいは通ったやもしれぬ。はっきりと申し下され、見たのであるか。この先じゃ。されど心して参る。ここは汚れた地、恐ろしい病に侵されておる。かたじけない。承知いたした。汚らわしい。肌焼ける。下がれ。どうしたというのだ。くわぁ、あしをぞ。なし、なし、汚れなし、キヤキバ。わしはお前などにやれん。この者のけども、自らを蝕んでおるようじゃ。
喉焼ける。あそこだ、清き者。燃やすでない。待て待て、よこせ。教えてくれぬか。これは幻か。すべて何も炎、戦があった。そしてそして何が。思い出してたらオラが助けてやるから、この檻を開けてくれ。開けろ今すぐに。開けろ。うせえうせえ。ハアイコ、待て。待つのじゃ。馴染みのない顔。気安く振る舞うでない、人殺しか。思い違いでござろう。拙者は切られるべきものにのみ刀を抜いたまでじゃ。そのようなたわごとをよくも軽々と。誇りはないのか、鬼め。待て、くさばれ。この橋は崩れぬだろうか。
役立たずの無知の目、頭を下げや、ひれ伏せと言ったのじゃ。わしに屈すや、腹がれんぞ。お願いだ、敵を睨んだって。もう塞げ、塞ぐだけでは止められない。刀を抜くなかれ。拙者も武士道を志す者。ほらを吹くな。お前は罪なき者どもの血を浴びておる。拙者が多くの者を黄泉に送ったは事実。されど罪なき者は一人もおらぬ。頼む、今誰も死ぬことはない。拙者は皆が村で斬られるのを見た。それでもお主は和平を口にするか。誇りなき化け物め。この者どもは拙者を村を荒らした悪党どもと思い違えておる。拙者が相手した輩であろう。すまんわ。
ここに拙者には下せぬ。いかにしてこのような。分かっておる。わしらも皆道をなくした。なんと村一つ失われたとでも申すのか。そうかもしれぬ。もしくはただの幻想か。そなたの言葉は道理にかなわぬ。頼む。何が起きたのじゃ。進むのじゃ武士よ。望みを捨てるでない。拙者の言い分は聞いてもらえぬだろうが、お主を傷つけるつもりは毛頭ござらん。一度は図られた身、二度はない賊よ。頼む。拙者もお主と同様に嘆いておる。敵は同じである。共に力を合わせようぞ。化け物、貴様は全てを奪った。拙者のうち同志誇りまでも。お主は思い違えて。今よく分かった。貴様の死のみが拙者の思いに幕を引く。拙者は前へ進まねばならぬ。何があろうとも。Oh!
アイコ、どこへ行く？落ちる！お前は落ちる！この湖は泳ぐには深く冷たい。わら神のようにおろそかな筏であるが、こと足りよう。殿、されどお主が斬られたのを上川村で見たはず。そなたが生きておると知っておれば。お主、我らを見捨てよって我らを朽ち果てさせたのじゃ。拙者はまやかされたのじゃ。多くの者が亡くなった。お主が名誉ばかりを欲したからじゃ。そうではない。拙者は奴を止めようと。お主は誓いを破ったのじゃ。一体何が起きたのじゃ。この汚れた血はお主に何をしたというのじゃ。Ah!
がある。お願いだ、そいつを入れんだくれ。戸を塞げ。塞ぐだけでは止められ。まだ何十種類何者だ。全て食っちまった。腹が減りすぎておったんじゃ。ではお主もこの地のものだ。わしのようにここにおる全てのもののように。
う少し高く登れば。ああ、月に淡い光が差しておる。わしらからこれより何をするというか、もう十分なくしておる。何のことじゃ。わしだ。もはやわしらは帰ることはできぬ。拙者の重みにも耐えられぬなら、そなたの重みにも耐えられまい。他に戻る道はないのか。道などない。わしは誰しや。汚らわしい、汚らわしい。腹が減った。どこでしら。アイコ、待て。
アイコ、拙者は何をしたのじゃ。どうか許しておくれ。ご自分を責めることなどございませぬ。あなた様は静寂をお持ちくださいました。私はそれまではおののくことしかできずにおりました。私は黄泉の者となり申した。しかと受け入れたのです。拙者は遅すぎたのじゃ。そなたをあのような鬼の手にかけさせてしまおうとは。されど拙者もここにおる。そなたのそばで静寂とともに。私もそうしていたく存じます。されど叶いませぬ。今しばし、あの人殺しは今も生きております。カゲロウを止めなければさらなる命が奪われることでしょう。黄泉の深みがあなた様を呼んでおられます。そこで斧が道をお選びくだされ。黄泉より舞い戻ることはできうるのか。あなた様の命運は定まっておりませぬ。されど私の道は断たれました。カゲロウが生きておる限り罪のない者どもが命を落とし続けるであろう。我が命が尽き果てようとも守ると誓いを立てたのじゃ。アイコ、許してくれ。父上の教えは少々過ぎたようでございます。そなたにもう一度会うことは叶うか。一度だけ、もしくは永遠に。ここが黄泉か。死者の地、闇の世。